バイク日和のチャンネル。本日のお品書きはな。今日は天気がええけん、アジサイを見に行きょるんよ。コンビニで買うたあんパンとコーヒー牛乳も持ってきよるで。せいから株いじったとこ、紹介させてな。そげーなメニューになっとるけん。暗記に見てちょうでー。